はい、クロッキー的に描いてるんですよ。はい。それでこんなとこ出てきて
前提を置きますね。はい。撮影しよう。じゃあ、ご支援されます。はい、向こうの奥になるんですよ。あ、わかりました。これ乾いたらこれに挟んで。はい。ありがとうございます。湿ってますね。はい、ありがとうございました。はい。はい。ありがとうございます。